皆さんこんにちは、リホランヌです。緊張すると瞬きが速くなっちゃうのでメガネで失礼します。今日はニックスプロフェッショナルメイキャップから送られてきたこちらの巨大なボックスを開封していきたいと思います。なんでこんな大きな箱が送られてきたかというと、ニックスプロフェッショナルメイキャップ主催のフェイスアワーズという大会にエントリー動画を作って応募したら、なんとトップ15に選ばれました。選ばれた時はね、もう嬉しくて母に抱きついちゃいました。フェイスアワーズはアメリカでは7回目の開催で、日本では2回目の開催となる自由でアーティスティックなメイクを競うメイクアップオンラインコンテスト。2017年には世界40カ国以上で開催されました。去年の日本での優勝者は YouTuber の佐々木朝日さんでした。メイクアップアーティストの登竜門と言われているほどメイクアップジャンキーから愛されているコンテストで、2018年の優勝者にはアーティスト・オブ・ザ・イヤーの称号が与えられて、8月にロサンゼルスで開催される US の観戦ツアーに参加できます。次のトップ6に残るにはテーマに基づいた動画を作って、それを一般審査で皆さんに投票してもらうということなので、チャンネル登録投票お願いします。じゃあ開けていきたいと思います。重い。X1。重い重い。よいしょ。こんなのがついてます。裏面にはこれ私です。じゃあ早速開封していきたいと思います。見てください、このかわいいステッカー。フェスにしよう。すっごいいっぱい入ってる。見てこれ。これはリキッドスウェードクリームリップスティックメタリックマットってやつです。この紫とかすごい好き。かわいい。あ、これよし。あ、これすごい欲しかったやつ。ホワイトリキッドライナー。これね、原宿の店舗に行ってもネットでも売り切ればっかりで全然買えなかったんですよ。あ、嬉しい。これもすごい大量。見て、あ、水色とかあるし。これはリキッドスウェードクリームリップスティック。へえ、水色とかオレンジとか、あ、ベージュに、これ紫？うん、すごい綺麗。待って、これ全種類あるんだね。こんな感じに太さがいろいろ描けるアイライナー。いいですね、すごいかわいい。あ、これね、点々が描ける先っちょ丸くなってる。うわ、すごい。これもすごい欲しかったやつ。見えます？ピグメントプライマーっていうグリッターとかつけるのにね、とってもいいんですよ。
これも売り切れで買えなかったんですね。これキラキラフェイス&ボディグリッター、アイシャドウ、フェイスパウダー、ボディメイクアップって書いてあります。1個開けてみましょう。これは前回のメイクにも使った同じやつですね。あ、これも綺麗。ピンク。こんなのもペンシルのホワイトアイライナー。あー、かわいい。パステル色ですね。今度は細かい、さっきのはもうちょっとグリッターって感じだったんですけど、これは、ピグメンツですね。ピグメンツ。これはグリッター、これはピグメンツ。もうちょっと細かいタイプのなんかグリッターみたいなやつ。ピグメンツアイシャドウって書いてあります。いっぱい。これはビビッドブライトクレームカラーアイシャドウ。これね、海外のインスタグラマーの人が眉毛描くのとかに使ってて、とっても綺麗だったんです。これもすごい。今度はなんだこれ。すごい。スウェードマットリップライナーらしいです。いっぱい種類あります。最後になっちゃったんですけど、UT シャドウパレットミックスフィニッシュの08と05です。これね、なんかマットからシマーとかいろいろ入って、同じ色でもいろいろ入って使いやすいらしいです。ちょっと試しにつけてみます。キラッキラのどっちにしようかな。これつけてみます。見てください、すごい発色がいい。キラキラ。じゃあボックス2に行きたいと思います。これもね、青いリップスティックのステッカーが貼ってあって可愛いです。よし。こっちの箱にはいっぱいファンデーションが入ってます。こんなにたくさんのファンデーション、なんだろうこれ、 TTL コントロール TP ファンデーションが入ってました。何個 ?1,2,3,4,5,7,8,9,10,11,12,13,14,15 個も入ってました。次はこれ、バーントゥグローハイライティングパレットフェイスパウダーって書いてあります。これ綺麗ですね。これなんだ、ラブコントゥアーズオールパレットアイシャドウフェイスパウダー眉摘み。これちょっと開けてみたいと思います。オープン。じゃじゃーん。
こんな感じです。結構使いやすそう。次は何これ、パレットプロフェッショナルブローパレット、ハイライト&コントローラー、ハイライト&コントゥアプロパレットフェイスカラーって書いてある。わかります？こんな感じに使うらしいです。これはオンブレブラシチークカラー、いい色、こんな色好き4色入ってました。で、すごい、私ブラシ大好き。ブラシが入ってました。毛先がねこう斜めになってすごい使いやすそうです。ありがとうございます。よし、これわかります？これも私すごい欲しかったんです。メイクアップセッティングスプレーのツヤタイプとマットタイプ、これがあるとメイクが長持ちするらしいです。これはノンフィルターブラーリングプライマー化粧下地らしいです。ちょっと気になる。これはコンシーラーらしいです。コンシーラーワンド HD スタジオフォトジェニックコンシーラーワンドっていうらしいです。これ12345種類、緑なんかも入っててね、すごい HD って書いてある。最後はこれスポンジ、コンプリートコントロールブレンディングスポンジ。角がね結構エッジっぽい感じでいいです。じゃあスポンサーズアイテム開けてみようと思います。お、すごい。じゃーん。これはロレアルパリカラーリスタヘアメイクアップクリームダーティーピンクとロレアルパリカラーリスタヘアメイクアップクリームターコイズブルーです。これはロレアルパリカラーリスタオンブレブリーチ、カラーで遊ぼう、オンブレブリーチを使用することで色を遊ぶためのベースへって書いてあります。これはロレアルパリカラーリスタヘアメイクアップスプレーワンデーカラーチールブルーっていうのとピンクだそうです。あとは次が株式会社ココウェルさんのココナッツミルクパウダー。原材料名がココナッツタピオカ粉末って書いてある。300g も入ってます。手軽に美味しくいろいろレシピって書いてありますね。美味しそうなので早速食べてみたいと思います。次がケラスターゼ。海外では結構有名なブランドのトリートメントとかシャンプーとか売ってる有名なブランドなんですよね。ケラスターゼリ F アーキテクト洗い流さないヘアトリートメントって書いてあります。ちょっと毛先傷んできたんでね、これも今晩使います。エクストレドコロンテファンタジーフランス製 100ml ブラックティー香料配合って書いてあります。ロジェガレのコロンだそうです。いい匂いします。これで全部です。これらの化粧品を使って次のトップ6を選ぶファーストチャレンジに挑戦します。トップ6は一般投票で選ばれるので、よかったらチャンネル登録、投票お願いします。